あなたは人生を変えるような出会いをしたことがありますか？遡ることおよそ54年前の1968年5月、舞台はアメリカケンタッキー州。警察署をはじめとした公共施設にある女性の似顔絵が張り出されました。うっすらと笑みを浮かべる似顔絵の女性は森の中で発見された身元不明の遺体。テントに使用される生地に包まれた状態で発見されたことから何者かが遺棄した可能性が高く、警察は殺人事件として捜査を進めます。しかし有力な情報は何一つ見つからず、女性がどこの誰かもわからないまま何年もの月日が流れていきました。残された手がかりは遺体を包んでいたテント生地と似顔絵だけ。そしていつしか名もない似顔絵の女性はこう呼ばれるようになったんです。テントガールと。森の中で発見されたテント生地に包まれた女性の遺体。長らく身元不明だったこの女性の正体を突き止めることができるのか。この事件の鍵を握るのはある一人の男との運命的な出会いだったんです。おそす、ムーントリップで買ったこのスマホケース可愛いからみんなもぜひ。てんちゃんです。みんなの中からはわしづかみハークやみやみかです。食ってたか。わしって英語で何？本日皆様にご紹介するのは森の中で遺体となって発見された身元不明の女性テントガールについてなんです。テントガール、山ガールみたいな、山好きみたいな。もうそんなね楽しい文脈の単語ではないんですよ。そうなの？どういうこと？テント用のね生地に包まれた状態で遺体が発見されたんですが、身元がねずっとわからなかったためテントガールと呼ばれていたんです。この事件はですね、捜査が難航し、一時は迷宮入りかのように思われていたんです。しかしですね、あることがきっかけで、数十年後にまたね、この事件っていうのが再び注目を集めることになったんです。まずは早速どんな事件だったのか全貌から見ていきたいと思います。テント生地に包まれた遺体。遡ることおよそ54年前の1968年5月17日、アメリカケンタッキー州。美しい自然が広がるジョージタウンのとある森の中を井戸掘り職人のウィルバー・リドルが探索していた時のこと。深く険しい森の中でウィルバーは黒い布に包まれた大きな荷物を発見しました。黒い包みは黄色い紐でしっかりと縛り付けられています。なんだこれは。不審に思ったウィルバーはその大きな黒い包みを足でつついてみたんです。すると黒い包みは思いがけずに傾斜を転がり落ちていきました。その拍子に縛っていた紐が緩み、布がめくれた状態に。ウィルバーは包みを追いかけ、その中を覗き込みます。うわー！包みの中身に驚き、大きくのけぞるウィルバー。そこにはなんと女性の遺体が入っていたんです。やだ、もうこんなの見たくないわよ。なんだろうってね思ってこうなんだろうっつってめくってる、うわっ死体が入ってたわけです。もうトラウマですよ。トラウマ一生残るわよ、こんなの。通報を受け駆けつけた警察官は女性の遺体を調査しました。女性は身長170センチ、体重50キロから60キロと平均的なアメリカ人女性と比べて少し大柄。目の周りの腐敗の具合から死後およそ2週間。そして手の指3本の爪が割れていました。死因は窒息死。何かで顔を押さえつけられて激しく抵抗したために爪が割れたんだろう。警察官は女性の死因についてこのように推理。一方で不可解だったのは発見時に遺体を包んでいた布について。なんでこんなものが。鑑識で遺体を包んでいた布を調べたところ、この布はテントなどに使用される生地で作られていることが分かりました。これから遺体を遺棄するという一刻を争う状況の中で、犯人はなぜテント生地を使おうと思ったのか。警察は続けて女性の身元を調べるため行方不明者の届け出リストを確認しました。女性の家族や知人が行方不明者の届け出をしている可能性があるからなんです。しかし遺体の女性に該当するようなものは見つかりませんでした。一体どこの誰なんだ。捜査に行き詰まった警察は遺体女性の似顔絵を作成し公開することを決めます。でもさ、この人の遺体は目のあたり傷んでたっていうから、だいぶ生きてた時と顔が違うんじゃない？こんな状況はね、警察官慣れてるって言ったらあれなんですけど、多々あるんですよ。というところでね、今回登場する似顔絵捜査官です。似顔絵捜査官？そのわけで本日のメトラキーワード、似顔絵捜査官について。似顔絵捜査官とは、捜査に関わる人物の似顔絵を得意とする警察官のこと。似顔絵の養成講習を受講し、似顔絵作成の特別な技術を身につけています。普段は警察官として通常勤務をこなし、必要とされた時に似顔絵捜査官として出動するんです。身元不明で発見される遺体は、時間が経つにつれ痛みが激しくなってしまうもの。しかし、似顔絵捜査官は遺体の写真を丹念に観察し、生前の表情や生活を想像しながら描いていきます。もし息を吹き返したらどんな顔になるのか。笑ったとしたらどこかにシワが入るのか。
このように表情をイメージして描く能力を持っているんです。真剣な眼差しで遺体女性の写真を見ながら鉛筆を動かす似顔絵捜査官。年齢は10代後半から20代前半。アーチ型の眉に切れ長の目。この女性が微笑んだらきっとこういう顔になるはずだ。できた。早速完成した遺体女性の似顔絵は一般公開されました。定年をね迎えた方でなければ、職場とかね、若い人だったら学校とかね、そういう人間関係がねあるわけじゃないですか。周りの人が気づきそうなもんですよね。そうね。だって頻繁に連絡取ってる人とかいそうじゃない、普通に。ケンタッキー州の至る所に張り出された遺体女性の似顔絵は一躍注目の的となったんです。これで有力な情報が手に入るだろう。警官たちはそう考えていました。しかし似顔絵を見た人々の反応は予想外のものでした。身元不明者の似顔絵だって、なんかこの顔怖くない？こんな不気味な人周りにいないよ。女性の似顔絵はその不気味さからたちまち有名となり、広く知れ渡ったものの身元解明につながる有力な情報を得ることはできませんでした。こうした状況下で捜査は完全に頓挫してしまい、そのまま3年の月日が経ってしまいます。身元不明のまま霊安室で眠り続ける遺体の女性。結局手がかりはテント生地と似顔絵だけ。次第に警察は遺体女性をこう呼ぶようになっていきました。テントガールと。その後、テントガールは警察と地元住民の手によりジョージタウンの墓地に埋葬されることになりました。こうして未解決事件として幕を下ろしたテントガール事件。ところが、ここから16年の月日が経ったある日、事態は急展開を迎えるんです。なんで16年後に急展開なわけ？どういうこと？実はですね、テントガールと運命の出会いをね、果たすある男がいてですね、そいつがきっかけでもう急展開を迎えるんです。テントガール亡くなっちゃってるし、捜査打ち切られちゃったのにどうやって出会う？テントガールとの出会い、一体これが何を意味しているのか。まずはその男について見ていきたいと思います。運命の出会い。テントガールの捜査が打ち切られてから16年後の1987年、オカルトオタクだったトッド・マシューズ17歳は高校のクラスメートが主催するハロウィンパーティーに出席していました。パーティーはゲームやホラー映画鑑賞などで大盛り上がり。そんな中、毎年おなじみの企画、怪談話のお披露目会が始まります。参加者はこの日のために用意したとっておきの怪談をそれぞれに披露していきました。しかし、普段からオカルト系の本を読み漁っているマシューズにとっては聞いたことがあるような話ばかり。退屈したマシューズはパーティーの席を外そうとします。その時でした。19年前、私の父が森の中で遺体を発見したの。参加者の一人、ロリ・リドルという女性が実際に起こった事件の話をし始めたんです。怪談のお披露目会でそんなリアルな話する人なんてなかなかいないわよね。いきなりね、そんな話されたらね、びっくりしちゃいますよね。ロリは彼女の父が遺体を発見したこと、長い間調査が行われたが、その遺体は今でも身元がわからないまま墓地で眠っていることなどを話しました。この話を聞いて強烈な興奮を覚えるマシューズ。そしてロリの話が終わると同時にマシューズは彼女に歩み寄りこう言ったんです。ぜひ君のお父さんに会わせてほしい。それから数日後のこと、マシューズはロリの家に来ていました。ロリの父から直接テントガールの話を聞くために。そう、ロリの父こそテントガールの遺体を発見したウィルバー・リドルだったんです。ウィルバーは当時の出来事を事細かに話してくれました。話を聞きながらマシューズの好奇心はますます高まっていきます。テントガールの顔を見てみるかい。そう言ってウィルバーが持ってきたのはテントガールの事件が掲載されている古い雑誌。雑誌を受け取ったマシューズがページをめくると、そこにはまるでこちらに微笑みかけているかのような一人の女性の似顔絵が。この女性がテントガール。マシューズはテントガールの似顔絵から目が離せなくなりました。彼はこの似顔絵になぜか愛や恋などという言葉では言い表せないある種の運命のようなものを感じたんです。そしてマシューズはこう決意しました。絶対にこの手でテントガールの身元を調べてみせる。この日からのマシューズの生活は一変しました。いつもは学校から帰るなり部屋にこもりオカルト雑誌を読み漁る日々を送っていたマシューズだったんですが、この日を境に毎日外出するようになったんです。テントガールが発見された現場を見に行ったり、当時のことを知る住民に聞き込みを行ったりと、マシューズは次から次へと独自の捜査を展開していきます。しかしそう簡単に手がかりをつかめるはずもなく、こんなやり方じゃうまくいくわけないよな。数ヶ月後、すっかり意気消沈したマシューズは再びオカルト雑誌をめくりながら過ごす日々へ逆戻りしていったんです。高校生の男子が一人でできる捜査なんてそりゃ限られてるわよ。普通はそう思うんですけど、それから数年後ですね、世間にね、あるものが普及したことによってこの創作、独自の調査が進んでいくんです。1998年1月の深夜、28歳のマシューズはあるサイトのコメント欄を見ていました。サイトの名前はテントガール .com。 なんとマシューズはテントガールの情報を集めるために自分でサイトを立ち上げていたんです。実はマシューズは大学卒業後、食品工場と家具工場を掛け持ちし、朝から晩まで働いていました。その理由はパソコンを買うため。
1990年代に入るとインターネットが急速に普及し、世界の情報網は劇的に変化していったんです。とは言ってもパソコンもインターネットもまだまだ限られた一部の人しか扱っていなかった時代。そんな中マシューズはテントガールの調査を進めたいがためにパソコンを購入し、独学で勉強をしていたんです。マシューズがテントガールの話聞いたのって10年以上前の話でしょ。まだ諦めてなかったの？働いてさ、パソコン買うためにとかもう人生かけてますよね。すごいわね。有力な情報は今日もなし。眠い目をこすりながら行方不明者の掲示板をチェックするマシューズ。するとマシューズの目にある投稿が飛び込んできました。それは1967年から当時24歳の姉が行方不明になっているというもの。髪と目の色は茶色、身長170センチ、体重50キロから60キロ。投稿を読み進めるマシューズの心臓はバクバクと波打ち、背筋に緊張が走りました。そう、行方不明者の特徴がテントガールにそっくりだったから。投稿者の正体はマシューズが住むケンタッキー州から約900キロ離れたアーカンソー州に住むローズマリー・ウエストブルックという女性でした。マシューズはすぐさま投稿者のローズマリーにコンタクトを取り、会う約束を取り付けます。カフェテラスに座るマシューズとローズマリー。初対面ということもあり、二人の間にはどこかぎこちない空気が流れている。そんな緊張を打ち破るよう、ローズマリーが口を開いた。これを見てください。ローズマリーが差し出したのは30年前から行方不明になっている姉の写真。マシューズは写真を受け取り、一心に見つめた。写真の中にいるのはカメラに向かって生き生きと笑う一人の女性。間違いない。この女性がテントガールだ。一目見た瞬間、マシューズはそう確信した。その後、マシューズの通報によってテントガールの遺体は墓地から掘り起こされ、ローズマリーの DNA とともに鑑定が行われることに。DNA 鑑定の結果、ローズマリーとテントガールには血縁関係あり。悲しみと安堵が入り乱れ手を取り合うマシューズとローズマリー。続けてマシューズがローズマリーに問いかける。改めてお聞きします。お姉さんの名前は？ローズマリーは溢れ出る涙を拭いながらこう答えた。バーバラ・アン・ハックマン・テイラー。マシューズすごいじゃない。かっこいいわね。こうしてね、ついにテントガールの身元が判明したんです。もう本当にすごい執念ですよね。でもそんな探してくれてる妹さんがいたのになんで今まで見つかんなかったの？実はこれですね、テントガールさん側のね、親族の方々、こっちサイドにちょっとした勘違いがあったみたいなんです。生前のテントガール。1967年、テントガールことバーバラ・アン・ハックマン・テイラーはマサチューセッツ州レキシントンで暮らしていました。マサチューセッツ州ってもうなんか地獄みたいに読みづらいよ。カーニバルで設営の仕事をしている夫、ジョージ・ R ・テイラーと生まれたばかりの娘と一緒に暮らしていたバーバラ。その生活は幸せとは言い難いものでした。バーバラと夫ジョージは喧嘩が絶えず、二人の家からはジョージの怒鳴り声が聞こえてくることも少なくなかったというんです。こんな生活を送っていることを知られたくなかったバーバラは、フロリダに住んでいると家族に嘘の住所を教えるほどでした。こんな家庭嫌よね、普通に。てかさ、夫ジョージが働いてたのってカーニバルでしょ。テント生地とかすぐ手に入りそうじゃない？こういろんな推測立ちますよね。警察もね、そんな感じでね、次のような推測をね、立ててはいたんです。ジョージが投げた食器はバーバラの頬をかすめ、壁に当たって砕けた。キャー！危ないじゃない！うるせえ！ジョージが怒り出したら手に負えないことは分かっている。怒りが収まるまで私はおとなしくしているしかないのよ。でも、バーバラはため息をつき、割れた食器を片付けようとかがみ込んだ。こんな生活、もうやめたい。バーバラはこの時、初めて自分の気持ちを口にした。夫ジョージと話し合わなければならないと思ったからだ。しかし、そうつぶやいた瞬間、背後から髪の毛を強く引っ張られた。なんだと？もう一度言ってみろ！家族に嘘をつくような結婚生活はもう終わりにしたいの。離婚しましょう。その言葉を聞いたジョージは顔を真っ赤にし、バーバラの後頭部を思いっきり殴りつけた。倒れたバーバラの上にまたがるジョージ。お願いやめて！懇願するバーバラをよそにジョージはそばにあったクッションを手に取った。うるせえ！黙れ！バーバラの口をクッションで塞ぎ、力任せに押し付けるジョージ。黙れ！黙れ！必死で抵抗するバーバラ。しかし彼女はそのまま動かなくなってしまった。バーバラの行方がわからなくなった後、夫のジョージに連絡を取ったバーバラの家族でしたが、その際ジョージは、どこに行ったかなんて知らねえよ。あいつは他の男と出て行ったんだ。と答えていました。最初はジョージの言葉を信じていた家族たち。しかし、どれだけ待ってもバーバラからの連絡はなく、不安を募らせていきます。そして、ついに痺れを切らした家族たちは、バーバラが暮らしていると聞かされていたフロリダ州で行方不明届を出すことにしたんです。こうして、フロリダ州でバーバラの届け出はなされていたものの、遺体が発見されたケンタッキー州からは1000キロ以上もの距離があり、現地の警察の目に留まることはなかったんです。やっぱりジョージがさ、テントの生地で包んで遠い場所に遺棄したってことなんじゃないの？これ。このね、状況だけ見ると限りなくね、怪しいんですけど、犯人は一応ね、不明とされてるんです。なんで？実はね、真相を知る人物がいないんですよ。
バーバラが亡くなった当時、彼女の娘はまだ幼かったこともあり、事件について何も覚えていませんでした。そして唯一の重要参考人であるはずのジョージも、バーバラが亡くなった20年後の1987年10月に癌で亡くなっています。この時点でバーバラの死の真相を明らかにすることはすでに不可能になっていたんです。ただ、本来ならバーバラはその身元すらわからないままのはずでした。マシューズの活躍で彼女がまた家族の元へ帰ることができた事実は、せめてもの救いになったのではないでしょうか。テントガールの身元を判明させたことで、その才能を買われたマーシューズ。その後彼は身元不明の遺体を特定する組織のメンバーとなり、様々な事件の究明に奔走しているんです。私生活ではテントガールを発見したウィルバーの娘ロリと結婚し、2人の子供にも恵まれました。もしかしたらこの先メトラーの皆さんにもこんな運命的な出会いが待っているのかもしれません。皆さんね、前回もね募集したんですけど、アルゴメトリーの姉妹チャンネルにね、命を吹き込んでくれるナレーターさん、概要欄と固定コメントで募集してるんで、詳しくはねそちらのねフォームの内容をね見てみてください。